と難しかったっていうか、なんて言うんですかね、思ったよりあた、あの打撃当たらず、ちょっとうまくいかなかったですね。思ってたのとはちょっと違いました。意外にちょっと距離の取り方とかうまくて、相手が意外に届かないなっていうイメージでしたね。その対策不足みたいなのもちょっとあったんで、そこはちゃんとやれば、いつもは本当は結構得意なんで、ああいう背がでかい選手っていうか、でもちょっとあれはうまくいかなかったですね。早くやりたいなって感じでしたね。それ当然もう自分のところに欲しいっていうか。もう欲しいし、もう手に入れるしかないなっていう気持ちですね。最初は結構漠然とただやってたんですけど、そういうトーナメントがあるみたい、あるとか、なんかそういう話になってから、さらにこう気持ちが欲しいなみたいな。寝技が得意な選手なのかなってイメージでしたね。ちょっと、まあそんなに詳しくはちょっと分かんないですけど、まあ、寝技が多分得意なんじゃないかなっていう、打撃よりかは。自分あでん決めまた。り、まあ、変えらんないっていうか そんなにないんで 幅が 幅があれば変えたいんですけど、まあスタンドの打撃が得意なんで、それをベースにしてこう組み立てるっていうのだけですね。そう、勝ち方、何で勝つかっていうのにはこだわってないですけど、ただ判定はなるべく、判定でっていうのはあんまり考えてないですね。その1本か、まあ殴り勝つかっていうので、なんとかその2択でいきたいなっていうふうにいつも思ってますね。もう少しこのトーナメントの試合なんで、今みんな協力してくれてますね。で、昨日もちょうどいい練習ができたんで みんな追い込んでくれて、はい、いい感じですね。やっぱ道場に欲しいと思うので、ベルトをなんとか伊藤選手をとりあえず倒して進みたいですね。っていう気持ちでいつも今やってます。チームにこう持っていかれる。そうですね。なんとか、結構大事な場面でちょっと失敗したりすることがあるんで、今回ちょっと、そうですね、だいぶ神経使ってません 落とせないなっていう。今の練習してれば問題ないです。問題ないと思います。しっかり倒せます。あります 今そうですね、もうずっと考えてるのが一つあります。大丈夫聞かせてください。ですか 大丈夫ですかね。いや普通ですけど、ちょっと富士急に早く遊びに行きたいなって。好きなんですか。行ったことないんですけど、ちょっと行く約束してて行きたいなっていう、早めに友達とかも。はジェットコースターとか大丈夫なんですか。い、まあ、ちょっと苦手ですけど、まあでも思いっきり楽しみたいなっていう じゃあその先にはベルトもそうだけど、そういう楽しみが。まあ試合に勝って遊んで、まあ、夏過ごして年末に備えるっていもうじゃあ自分の中でできてるんですね。う、まあオンオフだけしっかりしようかなっていう。